はい、どうもこんにちは、タムです。今日は余りがちな焼き鳥を使ってアレンジメニューを作っていこうと思います。お好み焼き粉に水、卵を入れてよく混ぜておきます。油を引いたホットサンドメーカーで生地を焼いて焼き鳥を乗せていきます。この際、中の焼き鳥にしっかりと火が通るように弱火から中火でじっくりと焼いていってください。いい感じに焼けたらソース、マヨネーズをかけていきます。鰹節もお好みでかけてみてください。食べやすいように焼き鳥に沿って切っていったら出来上がりです。いただきます。